イン、ホワイトロック&ユーさんです。ありがとうございます。第2位、牛島いい肉ちゃんとめいちゃんと一緒さん。ストリートアートとかポップアートみたいな感じの であとまあゆうちゃんの彼女の作品を結構好きだったので、まあ、何かこうお互い違う要素のあるものを組み合わせてもっとなんかストリートっぽくかっこよくできないかということで一緒に作品を作りました。頑張った甲斐があったなっていう感じで、絵を描く、まあ、努力もしたけどその絵を見てもらう努力もしてて、まあ、いろんな人にこうアピールしたので日々の積み重ねがなんとか形になったのかなと。タイトルがいかがわしいお店屋さんっていうタイトルで、なんか売り物の女の子をテーマにしました。目標を入れてくれた皆さん